まあまあ確かにね、平成12年なんてね、さすがにデータですぐ分かりますけど、江戸時代のやつとかね、ふわって見とるとね、あると、あわなことなって分かりますからね。面白いですよ。都市とかあのあたりか、根の牛の月とか、なんか昔のだから、根年、今の十二支と違って、24種ぐらい使っとる、あれをね、使っておったりするので、それでまた、年代の測定ができたりとかね、どこかでなんかそんなんがありました。ああ、そこだ。ね。江田島行った時にね、ありましたよね。そんな、昔ながらの、石碑が建てましたね。あれだ、古鷹神社行った時は、ですんで、でっかくはあれか、江田島八幡宮ってなってましたよね。そうそうそう。あそこに置いてあった石碑が相当古いになりましたよね。とりあえずね、喉乾いたら飲み物を買おう。飲み物は買っときましょうか。さて買いました。安いですね。普通にペットボトル110円やし、ね、お水90円やし、ね、大体ね、ちょっと地方の方に来ると、あら、ね、まあ、ちょっとね、やっぱり普通のね、街中で買うよりちょっとね、お値段あるかな、まあ仕方ないですよね。これでね、こっちの方までね、デリバリーしてるわけですからと思うわけですけど、いや、ありがたいですね、このお値段でやっていただけると。これはしかし、こっち構造なのかな。せっかくやからちょっと今裏向きの方に入ってみましたけど、職場が変わった金屋で、昔からね、ずっと使っている選手場がね、よですね、郵便局の時から一緒のところ使ってるんですけど、まあまあね、ですから、今の職場の方から行こうと思うと、まあまあ遠くてね、これはこれちょっと困ったもんなんですけど、まあこればかしは仕方ないですからね、さあ、まあ多少水分補給すれば全然いけそうですね。これは、ブランドサード、どうである、着付け教室、いろいろありますね。でも山が綺麗。今日はもうね、まあ天気は良かったんで思わず出てきたっていうのもありますけど、ある方はやめようと思ってましたからね。まさに快晴ですよね、今日。すごいな、全く雲がない。あっちに行ったらちょっと薄い雲が見えますけどね、ど快晴ですよ。いやいやいや、これは散歩しがいがある。またちょっとどっかで一貫散歩でもやりたいですけどね。こっから池田町までだとちょっとありますよね。北池田までやってみようか。で、一駅だけ乗ろうかな。いや、温泉入りてえだな。せっかくこっちに来たらな、池田温泉いいですからね。デンパーク平塚ですかね。稲妻パークか。あ、もうやってんだ。早い時間から。あ、言ってももう9時半なんや。はあ、何やかんや言ってやっぱ乗ってたんですね。ですから何やかんやと2時間乗り通してるんですね。結構火の通り方、片道分ぐらい乗ったんだな。あ、まあさっき、駅出てからちょっと歩いてますしね。さすがにそんなに店も、に置けば。開いてないですね。いや、しかし、まあ、結構ね、上の方なんでね、空気もカラッとしてて、多少日差しは強いですけど、まあ、どこもエアコンかけずに窓開けてやってますって感じですよね。まあ、全然それでいけるよって感じですからね。ただ、あれですね。ね、まだいろいろとあるんで、マスクをつけてきてるわけですけど、さすがにマスクつけながら歩くのには、ややしんどいくらいの暑さにはなってきてますよね。あんなところにいっぱい近鉄の車が止まってます。これはおそらく、名阪近鉄バスのバスセンターかなんかになったのかな。これはどうなんだ、食べ物屋さんかな、チラシってなってますね。
ちなみにターミナルは一方方向、一方通行になっとるんですね。あ、もう電車出てってるわ。よし。ああ、ほんといい天気。ね、駅もちょっと逆光ですけど、ちょっとどころじゃなく逆光ですけど、いい感じですね。もうやっとんの？あ、もうやってんだ。旬のお店。まだ次も買いやんけど、あれ、いや、ちなみになんかイビ、こっちはタクシーはイビタクシーなのかな。へえ、こんな感じなんだ。これはイビ川、イビ駅のあたりなんですね。どうしましょう、とりあえずちょっと池田の方まで行ってみようかな。お風呂入りたいな。ちょっと日曜日やから混んどるかな。あ、でも日陰入ると全然楽ですね。ちょっと日向やと暑いなって感じやけど、ちなみに日曜日か、日しか1本か。これ次は10時ジャストか。40分、まあでも40分くらいは来ますから、ね、この前のね、さっきも言いましたけど、名称戦の2時間に1本ね、よりは全然ね、なんとでもなります。40分でもね。ちなみに桑名まで片道950円ってことは、まあ全然往復乗ったら元は取れるんやな。1500円ですもんね。あ、そう、1500円。1日フリー券がね。大垣、まあ、乗って降りてとかしとったら、全然やっぱし、1日乗車券の方がお得かな。いろいろ出とるな。鉄道コレクション。そうそう。だんだんこの、旧東急系のね、そうですね、両数も2両編成やる3両編成やるで、車長体ね、車の長さもね、全部違うのが混じっとるというのもまた面白いですよね。これは近くのお店ですけど、ここから渡ってやっぱだいぶこっちの方まで来ないとあれですね。ですからちょっと中心部からはちょっとやっぱ外れてるんですね、こっちは。あ、そうですね、やっぱ先渡ったら揖斐川じゃなかったね。その先ずっと行ったところに揖斐川が走っとると。そう、支流なんですね、こっちは。春日、これ何やろ、春日川かな。とりあえずこんな感じなんですね。500m、 7、8分、分かりやすいですね。まあ、徒歩30分ぐらいか、まあちょっとバスかなんか使いたいぐらいの距離ではありますね。いや、歩けてか、それぐらい。さあ、10時まで暇ですけど。まあいいか、ちょっとゆっくりしましょうかね。特産品をちょっと今、ちらりと覗いてきましたけど、野菜とかがね、あのメインで売ってるみたいですね。あと、池田町バス、土日、祝日は運転しないんだ。あ、これも混ざったぞ。そうすると池の駅まで行っても、池の駅まで行ってもこれはもしかしたらダメか。あら、それは厳しい。ああ、そうか、コミュニティバスは日曜日やってないか。ああ、そうか。トイレ綺麗ですね。ちょっとトイレ感じていこうか。ね、えらい綺麗なトイレになってますね。よいしょ。さすがにトイレの中アウトせんね。さあ、トイレ借りてきました。いや、綺麗なトイレでしたよ。ちゃんと整備もされとってね。よいしょ。
そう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 。綺麗なトイレで気持ちよく使いました。和式でしたけどね、全然問題ないですね。さあ、で、面白いのが、この伊比駅って結構こっちの留置線だったんだろうなっていうのが、もうね、線路はね、完全に、もう使えませんよって感じですけど、伊比の架線も一応ちゃんと張ってあるんですよね。これがもう面白いですよね。っていうところですけど、まあ、ね、こんな感じで、まあ一応こっち側のターミナルの名残がね、ターミナル、はい、ターミナルってことね、取っときましょうか。よっしゃ。これなんか貨物船かなんかに、やっぱ貨物の積み込みとかでもやってたのかな、昔。どうなんでしょうね、全然は、そのあたりは知りませんのでね、下手なことは言いませんけど。わざわざこんな設備作ってますからね。今はもう一面一線の完全なね、橋の駅って感じになってますけど。まあ、のどかですね。まあ、とりあえず電車来るまで、待合所で待たせてもらおうかな。もう20分ぐらいってことは、多分電車自体そんなに待たずに来るんじゃないかなと思いますけどね。折り返しますからね。よいしょ。じゃあちょっと中で待ちましょうか。そこに待ち合わせありますからね。空調感。